ん、こんにちは。香港の日本語教師のまさみです。お元気ですか？今日も一緒に日本語を勉強しましょう。このビデオは中級の13巻106番目のビデオです。5番のチャレンジしよう教科書42ページ。使っている教科書はみんなの日本語、大ガーデヤプンユ、ダジャーダルーユ。みんなの日本語の台湾バージョンの中級の3番です。皆さんこの教科書持っていますか？これは日本の、ね、教科書と同じですがね、日本では中級の2になっています。同じ内容ですから安心して一緒に勉強してください。ではですね、今日の内容は漢字についてです。多分皆さんも知っているかもしれない、私は日本語教師なのに漢字が苦手なダメダメ教師ですが、今日は漢字をテーマにねやりたいと思います。いろんなね面白い漢字をね調べるやつです。ちょっと見てみましょうか、ね、こちらですね、このページです。ここにいっぱいメモがあるんですけど、ここ見てください。ここですね、この部分ですね、ここです。ちょっとね読んでいきますね、はい、では一緒に読んでいきましょう。5. チャレンジ。1番。漢字だけで書かれた言葉で変な読み方だと思ったものがありますか？あったら紹介してください。なければ本、辞書、インターネットで探してみましょう。例が書いてあります。うるさい。面白いですよね。うるさいは5月の何と読みますか？ 5 月のそうハエです。ハエ、ダフライね、フーン、あ、プーンじゃない、ダツモスキートね、カーですよね。これはハエはなんかこうってこう飛んでいます。フライね、ハエです。ハエはうるさいですね。そうですね、だからうるさいと読みます。次、しぐれですね。でしぐれ、しぐれはなんか雨のことですね。で次、ひまわり。ひまわりは夏に見るこう大きい花ですね。でお花がいつもこう太陽の方に、ね、向いているから、ね、ひまわりと言います。英語でもサンフラワーとか言いますよね。それから大分県ですね、九州の一つの県です。湯布院とか、ね、温泉がとても有名なところです。ロンドンですね。ロンドンはもうこれは中国語でロンドンって書くからですね、うん。では、今日はですね、まずこれ見てください。漢字だけで書かれた言葉で変な読み方だと思ったものがありますか？あったら、なければ本で探してみましょう、なんですけど、漢字だけで、このではちょっとね問題をねちょっと確認しましょうね。でね、漢字だけで、このではどうしてでを使っていますか？そうそう、使うからですね。4、普通話のね4だよね。4で、そう、14半数だね。漢字だけを使ってですね、書かれた、これは受け身ですよね。パッシブボイスね、ベイドンがね、書かれた言葉で、これはね、そしての意味ね、言葉で、そして、ね、変な読み方だと思ったもの、このものは、ものって漢字の、言葉ね。この言葉が、これ、もののことね。ね、思った言葉がありますか？ね、であったら、ね、あったら、ね、あれば、あったらですね。でなければ、これは反対ですよね。あったら何々。なければ、なかったらの意味ね。なかったらって本で、これも同じでですね、漢字を使って、今度は本を使って探してみましょう。てみます、これはそうです、そうです、てみます、トライだよね、やってみます、探してみましょう。探しますは look for ですよね。じゃおね、じゃお、そうです。じゃおだおだとね、find はどう言います？これは look for ね、 to find、そう、見つけますですね。見つけます。ここでは探しましょうがですね。さあ、いくつ？1、1つ、2つ、3つ、4つ、5つ、6つ、7つ、8つ、9つ。9つ、私が思うですね、この漢字は面白いなというのを9つここに書いてみました。皆さん、いくつわかりますか？じゃあちょっとやってみましょう。もうここからはね、遊びです。ね、はい。では、まずは1つ目ですね。
ひとトリじゃないです。どう読んだらいいでしょう。わかる人、これはね、じゃあちょっとヒントね、ヒントね、ゆっくりやりましょう。あのこれは、ひと鳥です。鳥、そうです、鳥です。鳥だけど人みたい、こんな感じ。わかりました。わかったかな。はい、これはねペンギンです。ペングインね、ペンギンね、ペンギン、あ、え、一応見せた方がいいかな。私ペンギンは中国語わからない。あのこれです、ペンギンね。見えるかな、光って見えない。これこれがペンギンです。ペングインね、日本語はペンギンと言います。あの漢字なんですけど、あの日本人でもこの漢字を知らない人が多いくらいです。ですから皆さん普段ね、例えば水族館、アクエリアムね、水族館行ったりとか、あとなんかキャラクターで、あの見るときにはカタカナで書いてくださいね。漢字で書いても多分日本の人もね、知らない人が多いと思います。ただ漢字で書いたらこんな面白い漢字があの使われていますよという意味で紹介しています。次行きましょう。これは結構有名なんですけど、わかりますか。海の豚、海の豚、何でしょう。本当に海にいます、海にいます。そして豚じゃないけど、あ、豚じゃないけどちょっと太く見えるかな。何でしょう。とても可愛いです。わかった。はい、分かった人すごい。これはイルカです。イルカ、イルカ飛びます。イルカはこれ、これね、ドルフィンね、ドルフィンのイルカです。はい、じゃあ次行きましょう。次これは難しいかな。小さいクマの猫、あ、でも中国語でこれは何でしたっけ。シオマオだよね。シオマオはそう、パンダの意味で使いますよね。そうですよね。でも小さいから、ね、赤ちゃんじゃないです。赤ちゃんではなくて、ちょっと調べる。分かった人の、日本では大人気の動物ですけど、レッサーパンダと言います。レッサーパンダ、レッサーパンダ、ごめんなさい、あの私が動物が大好きだから最初の3つは動物、あとは動物じゃないですよね。最初の3つ動物です。これ見てください、これです。あ、レッサーパンダ、こんな感じ、かわいいですよね。あのこんな感じでお腹、ん？ごめんね。お腹のところは黒いんですけど、日本で大人気で、日本の動物園にね、たくさんいます。はい。ではね、次へ行きましょう。これはね、もう多分見せなくても大丈夫ですね。これ読めますか？最初の2つ読めるよね、ここね。そうそう。これは、興味ですよね。あと、私は日本に興味がありますとか、興味。後ろが読めないんでね。興味、どう読むかわかるし。はい、どうぞ。興味津津です。興味津々、どういうことか分かりますか。興味津々、興味津々はね、とても興味があるってことです。もう、ね、大好きで本当にもっと知りたい、もっと知りたいですね。だから So curious、 あ、英語だとね So curious という感じですね。中国語だと言う、あ、なんだろう、フェイちゃん用心中かな、特別用心中、とてももっと知りたいってね、教えて教えてとかで、ね、興味津々です。ですね。次です。これは何でしょう。これわかる？そう、左は転びますだよね。転びますこれね。転びます。でこれは寝ます。どういうこと？
これはね、これ私がデモンストレーションできる。読み方はね、うたたねと言います。名詞です。うたたね。でね、うたたねをします。こうね、例えば、会社でこう働いてるときに。これはうたたねです。面白いね。だからね、寝てはいけないときね。勉強しているときとかもね。勉強して、こう先生の話を聞いてメモしてるときに眠くなって、うたた寝します。車に乗っているときとか、授業中とか、働いているときとかで、うたた寝しますね。そうですね。昼寝とは全然違いますね。昼寝は、例えば、昼ご飯を食べた後に、ちょっと、ね、寝て休むことですね。でも、うたた寝は、寝てはいけないときとか、まあ、寝ない方がいいときに寝るんですね。そして、だいたいそう寝たときに、普通は頭がこうガクンってこう、なります。私の、ね、授業中はね、あんまりうたた寝する、ちょっとうたた寝まででできないですね、皆さんね。すぐ私がね、はい、何々さんって名前呼びますから。私は生徒さんにはうたた寝させません。あとなんかね、教室とかね、会議室とかね、こうね、よく歩いてるから、みんなも私をこうね、目で追うんでね、先生あっち行った、あ、またあっち行ったってね。そしたらね、なんかこう、運動しますから、なかなかうたた寝できないです。次ですね。これは読めますか？これはね、さすがです。さすが。これよく、アニメとかドラマを見ていても会話で出てくる、さすが、例えばね、私は、例えば、何？例えばなんだろう。私は日本人です。ね、香港に住んでる日本人ですね。で、例えば、なんか、香港についてとか、日本について何かよく知っていますね。そしたらね、誰かが褒めてくれます。わ、さすがまさみ先生、ね、よく知ってますね、とか。あと、例えば、誰か私の友達、例えば、私の友達はシェフですね。で、このシェフの友達が、ね、料理がとても上手です。で、作って、食べさせてくれました。でね、食べてみます。おー、さすがシェフですね。で、あなたはね、本当にシェフですから、すごいですね、と言って褒めるときにね、あなたは特にすごいです。あなたは特別です。やっぱりね、あなたはシェフだから料理が上手ですね、とか、ね、やっぱりあなたは日本人だから、よく日本のこと知ってますね、と言って褒めるときに使う。さすが、素晴らしい、と言ってね、褒めます。さすがですね。他にもね、さすがというのは、ネガティブに使うこともね、あるんですけど、なんかさすがににつけてね、さすがに、例えばね、例えば、来週試験があるので、たくさん一生懸命勉強しなければなりませんが、さすがに夜は勉強できません。夜ちゃんとね、寝なければなりません。これって、やっぱりと近い意味で使うのかな。あと、例えば、そうですね。私は、今、ダイエットしていますね。ダイエットしています。ダイエットしているから、あまりたくさん食べないようにしていますが、さすがに、ね、さすがに、1日2回、例えば、1日2回は、ね、これ最低でもですね、やっぱりという感じで、さすがに、1日に2回は、ご飯を食べた方がいいですね、とか。このように使います。ちょっと、今のでよくわからなかった辞書をちょっと見てみてください。いろいろな意味があります。ね、次です。これなんでしょう。読める人いますか？これはちょっと見せようかな。これは、これね、これどう読みます？そう、座りますだよね。そう、座り方です。きっと、みんなはやったことがあるでしょう。この座り方です。この座り方ですね。これをね、あぐらと言います。足がこんな感じになっています。これがね、あぐらと言います。あぐらです。これをちょっと説明した方がいいかな。このね、左側のこの漢字は、実は中国でね、のね、中国より
西の方、つまり、例えば、キルギスも入ってる。キルギス、アフガニスタン、それから、ウイグルとか、トルコ、ターキーね、トルコ。中国これなんていう、今出てこない。トゥアルチーですかね。トゥアルチー、トルコ、ターキーね。とかの意味でこの漢字を使いますよね、中国語で。日本の人はこれあんまりよく知らないんですけど、例えばね、ごま、セサミとか、ごまもこの、漢字を使うし、あと中国の楽器でアルフだね、アルフでしたっけ？アルフもこの漢字使いますよね。それは全部中国から見て西の方ね、ウエストサイドね、から来ているからですね。なんかミドイーストの意味があるかな。中東のあたりの人はあぐらを書くのか。動詞はね、あぐらを書きますと言います。あぐらをするじゃなくてね、あぐらを書きますですね。私も結構うちにいるときはこうやってね、あぐらを書いたりとかするのね、好きです。なんかパンツ、今日もそうですけど、パンツで。今日はね、ちょっとね、ちょっとジャケット着てみました。どうですか？ちょっと真っ暗。でも黒もいいよね。あまりスーツはね、普段着ない。これすごいカジュアルなね、ジャケットで。こういうのも好きです。仕事の時にね、着るの好きです。次行きましょう。これはね、食べ物の名前です。これはね、私は結構好きな食べ物、デザートです。日本の古いデザートで、これ知らないかもしれないな。こういう、ちょっと写真見せます。こんな感じのデザートです。こういう感じ。今、日本にいる人いますか？名古屋のね、デザートですね。名古屋って民具だっけ？民具、広東語では麺具をだね。ういろうと言います。ういろうは、とても柔らかいです。柔らかいもので、なんかゼリーみたい、なんかジェリーみたいなね、ジェリー。でもちょっと、なんていうかな、ちょっとありとびもっちーな感じです。よかったら食べてみてください。ウイローですね。それから、これね、結構面白いよね。お湯、おばあさんでしょ。でもね、全然おばあさん、女の人じゃないです、これ。ものです。なんでしょう。これね、湯たんぽと言います。湯たんぽ。なんとなくポって読めるでしょ。で、湯はお湯ね。ちょっと待って、今見せるね。湯たんぽは、寒い時に使うもので、湯たんぽ。古い伝統的なのだとこういう感じです。アルミで中にお湯を入れます。あと、モダンな感じだと、どんな感じ？ちょっとわかりにくい。こんな感じ。これプラスチック製ですね。で、この中にお湯を入れて、で、夜ね、寝るときに、ブランケットをね、布団の中に入れて、で、こうやって暖かい、出て寝るんです。今夏なので暑いから使わないんですけど、冬に使うものです。私も時々使います。こんな感じです。さあ、皆さん、すいません。長くなっちゃって、もう18分過ぎちゃったね。これは私の例なんですけど、皆さんもよかったら、面白い漢字があったら、下のコメントからシェアしてください。で、私と一緒にね、対面授業とかオンライン授業をする前に見ている人がいたら、これだけじゃなくて、自分でちょっと、こうね、変な読み方の漢字とか、と、日本語の面白い漢字とか、で、こう、Google で調べたりすると出てくると思います。やってみてください。あとはね、広東語を話す人とかね、と、台湾語を話す人とかだと、あと、自分の英語の名前を漢字でどうやって書いたらいいかとか知ってますか？そういうのもよかったら調べてみるといいと思います。じゃあ、今日ここまで見てくれてありがとうございました。また明日も一緒に勉強しましょうね。よかったらここまで一緒にね、勉強してくれた人、ライクしておいてくれると嬉しいです。よろしくお願いします。ちなみにですね、明日やるのは、簡単な作文です。ここには400字ってあるんですけど、私はホワイトボードを使うのでとても短く書いてみますが、このね、何々の頃
そのうち、何々、あ、何ヶ月目とか何年目にして今でもという接続詞を使ってなんていう順番に書くんですよね。何をやりたいかというと、この今言った言葉は2ページ、3ページ前かな、このね、今までやってたあの長い文章を読みました。このビデオを見たい人はね、サブスクライブすると古いビデオを見られますけど、で、この内容でこういうところに、ね、使われていたんですよね。ね、で、こういうのを使って、なんかこう、シークエンス、なんか順番に話していく、こう、ストーリーテリングでね、話をしていくときにこういう接続詞を、あ、ここにないね、こういう接続詞を使うんです。それを、実際に皆さんにやってもらいたいというのです。これも宿題にしますね。よかったらやってみてください。今日は見てくれてありがとうございます。また明日も一緒に勉強しましょう。お疲れ様です。じゃあね、バイバイ。バイ。